ち終わったらマガジンを取り外して交換しましょう。プリミティアプレイヤーエールです。今回はカートリッジ式銃を作ってみようと思います。マガジンを交換しながらたくさんの弾を撃てるようにしたいのでうまくできたらチャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。まずは火薬がギリギリ誘爆しない範囲を探っていきます。上から下には誘爆しづらいはずですが、さすがに1センチの隙間だとダメですね。2センチの隙間にすると、よし、これなら誘爆しません。45度傾けても問題ありませんね。でも横にするとさすがに無理でした。この結果をもとに上下の幅を極限まで抑えた電気を流すと着火する弾丸を作ります。かなりコンパクトですが、火薬の後ろに草の板も追加して反動を軽減する仕組みも搭載しているのでちゃんと発射できました。こちらを設計図に登録して複製しながら全部で10個縦に隙間なく並べましょう。これがマガジンになるわけですね。一発ごとに水晶をつけていて電気の流れが遅くなるので上の玉にコンデンサで電気を流すことで順番に点火することができます。仕組みとしては電気でタングステンが発熱して点火。その時の火薬のダメージで鉱産の配線が壊れてタングステンに電気が流れなくなり次の弾のタングステンが発熱といった感じですね。これだけでも武器として成立します。ここで思いついたのがコンデンサの放電と充電部分をショートさせることで放電速度を遅くできるかもしれないということです。そうするとコンデンサが満タン状態だと一瞬で全て放電。コンデンサが満タンでない場合はいつもより放電速度が遅くなっていました。この状態ならある程度放電する電力を節約して次の弾を発射するまでにコンデンサの電力が溜まりやすくなるんじゃないでしょうか。あまり効果はないかもしれませんがこの仕組みを採用しました。続いて銃本体の部分を作ります。リンゴのかけらを上につけた後ベアリングを組み合わせた部品とガラスと鉱産をうまく組み合わせた鉱産の棒をセンターに持ってきて前の標的を狙うタイプの超準機を取り付けました。シンプルな構造ですが狙いやすいんじゃないでしょうか。そして仕上げにトリガースイッチとコンデンサとバッテリーを取り付ければ手に持って発射できるようになりました。これでも十分武器として使えますがこれでは以前作ったハンドガンと仕組み的には同じなのでトリガーを引きっぱなしにしてタイミングよく連射できるように新たな仕組みを追加しましょう。ちなみに水晶をつけた状態でトリガーを引き続けても2発目から発射できなくなります。これは水晶の中を電気が通り抜ける前に供給が止まっているからですね。こうならないようにたくさんの薄い水晶とコンデンサを組み合わせた部品を利用します。薄い水晶一つで 0.1 秒遅れるので水晶を10個ずつ使うこの仕組みだと1秒間隔でオンオフが切り替わるわけですね。こちらにトランジスタをつけることでコンデンサからの電流を弾に伝えられるようにしましょう。よし、取り付け終わったので早速試すと2発目だけがうまく発射されていませんでした。ここから水晶の数を増やしてタイミングを遅くすることでギリギリ発射できるようにしましょう。連射速度は速くないで
トが一定の速度で、ゆっくり連射してくれるようになりました。でも、常にオンオフが切り替わり続けているので、最初の一発の発射が遅れることがあります。そこで、点滅する回路の途中に、トランジスタとトリガースイッチを割り込ませることで、トリガーを引いたタイミングで、スイッチがオンになるようにしました。これなら最初の一発は素早く発射できますね。ではこの辺でマガジンをチェンジする仕組みを紹介しましょう。まずはマガジン部分を取り外して設計図機能で3本複製したら弾を打ち尽くして交換してみます。交換方法はとても簡単で、こうやって接続部のリンゴを食べて空のマガジンを取り外した後、新しいマガジンを元の場所に接着するだけです。この簡単な操作で10発の弾を装填できるので、かなり使い勝手がいいです。でも、トリガーを引きっぱなしにして交換しようとすると、暴発するので気をつけましょう。せっかくなので、ホルスターに3本マガジンをくっつけたら、生えている木を狙って撃ってみましょう。威力はそこそこですが、結構狙いやすいです。でも、マガジンから直接弾が飛んでいるので、撃てば撃つほど着弾位置が下にずれるので、注意しましょう。そして、銃を上下逆さに持って撃つと、誘爆して連射されます。これはこれで強いかもしれません。とりあえず動作は確認できたので、カートリッジ式銃は完成ですね。カメラの近くで撃ってみます。弾を10発すべて撃ち終わったら、マガジンを取り外して交換しましょう。トリガーから手を離すことなく、弾を装填できるので、なかなか使い勝手がいいです。その辺の木を撃つのは十分楽しめたので、いつものように巨大な木から狙っていきましょう。最初のマガジンだけで一本の木の葉っぱを破壊できました。マガジンを取り替えて残りの葉っぱも狙っていきましょう。連続で撃ちまくれるので、3つ目のマガジンを使い切る頃には、しっかり耐久力を削って4つすべての葉っぱを破壊できました。続いてドローン工場の壁です。こちらも順調にダメージを与えて、2つ目のマガジンを横に傾けて撃つことで、一斉操作して破壊できました。反動で私も飛ぶのが面白いですね。続いて、風力発電機を狙っていると、おっと、ホルスターのマガジンに誘爆してしまいました。気を取り直して、慎重に狙っていきましょう。マガジンチェンジしながら、コツコツ当てていくと、よし、破壊完了です。火薬のサイズは最小ですが、意外と破壊できるんですね。それでは次は、こちらのザコキャラの大群を狙って、カートリッジ式銃で撃ってみましょう。果たしてどれくらい倒せるんでしょうか。一発ずつ普通に撃っても簡単に破壊していきますが、せっかくなので銃を横にして一気に連射しましょう。まとめて倒せてますね。でも調子に乗っていると銃が吹き飛んでいくので注意しましょう。ちなみに私の視点だとこんな感じです。しっかり照準器を覗きながら狙い撃ちしていって弾をすべて撃ち尽くしたらリンゴを食べてマガジンを取り外してホルスターのマガジンを取り付けましょう。素早く交換できましたね。そのまま横に向けて撃つと派手に連射できました。そのまま残りのザコキャラも撃ち続けてついでに寄ってきたスライムも倒すことができました。ザコキャラたちを撃つのは十分楽しめたので
イエロースライムに効くように、銀の刃を取り付けた、銀の玉のマガジンを作ったら、そちらを使って、巨大スライムを攻撃してみましょう。果たして倒すことはできるんでしょうか？普通にダメージが入ってますね。そのままワンマガジン使っても、倒しきれなかったのね。今度は横向けにして、一気に撃ちます。よし、あと少しですね。再びマガジンを交換して、チクチク撃っていると、やったー！ 471 ダメージ。巨大スライムを倒しました。最後は勝手に入爆して、ファースト射撃が決まりました。それでは、この勝利を祝して、スライムを燃やしてしまいましょう。燃えるものを集めてきて、火をつけます。いい感じに燃えていますね。よし、スライムも食べ頃になったので、食べてしまいましょう。もちろん、今回頑張ってくれた、カートリンジ式13にも、お裾分けしてあげます。はい、どうぞ。今回の動画はここまでです。面白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。それでは皆さん、